どうも、ライブです。というわけでですね、今回はですね、カフェイン立ち入門ということで、人によっては、まあ、特にこのチャンネルを見てる方はですね、カフェイン立ちによって人生が変わる可能性がありますので、今日はですね、そんな人生が変わるカフェイン立ち入門ということでご紹介していこうかなというふうに思います。で、カフェインに関しては、得意な人、苦手な人、すごい強い人というふうにですね、実は3種類に、カフェインに対する耐性っていうのは、分かれているというふうに言われてるんですね。まずはそこからなんですけれども、例えば、ハーバード公衆衛生大学のですね調査によると、カフェインの強さって遺伝子によって実は決定しておりまして、遺伝子検査とかするとわかるんですけれども、3つあります。高カフェイン感受性って言って、高いカフェインの感受性を持ってる人、これは1日 100mg 以下のカフェインでも不眠とか、ドキドキする焦りとか焦燥感とか、心拍数の上昇、こういったものが起きてしまうんですね。まあ本当にカフェイン苦手な人です。 100mg ってどれぐらい少ないかっていうと、まあカップコーヒー1杯よりちょっと多いぐらい。普通に入れるコーヒーありますよね。マグカップとかで入れる、ああいうコーヒー、1.5 杯分で 100mg ぐらいいってしまうんで、まあ、コーヒー一杯ぐらいが、でも、もうちょっとドキドキしちゃうみたいな、ぐらいなのが、高カフェイン感受性です。こういう人は、まあ、カフェインは、あんま取らない方がいいんですけれども、この先が実は問題で、弱い人は取らないんですよ。別にカフェインは。だからいいんですけれども、この先がちょっと問題で、中カフェイン感受性っていう人がいまして、これ、もうほとんどの人がこれです。中カフェイン感受性ですね。カフェイン感受性がほどほど。どれぐらいかっていうと、1日 200mg まではカフェインは安心して取れるわけです。で、この200から 400mg までの、カフェインで副作用が起きない人、カフェインによるドキドキだったりだとか、心拍数の上昇とか焦りとか、そういったものが起きない人、これを中カフェイン感受性と言います。だから 200mg から 400mg ぐらいまでの、カフェインだったら OK というタイプなんで、まあ、200mg 以下だったら全然余裕で、 400mg、を超えなければまあ安全と、いうタイプですね。で、大多数の人はここに含まれます。だから、よくあるカフェインのガイドラインとか、カフェインを1日どれぐらい取っていいかって話だと、まあ、大体 300mg、ぐらいが、適正じゃないですかっていう風にですね言われてる文献が結構多いわけですね。ほとんどの人がこれです。で、300mg ってどれぐらいかっていうと、まあ、大体紅茶とかコーヒーで、ものによりますけど、一杯で、100ml で60から 80mg ぐらい、なんですよ。で、玉露とか、になってくるともっとすごくて、玉露はね、カフェイン量めちゃくちゃ多くて、僕カフェイン取るために玉露使ってたぐらいなんですが、玉露はですね、100ml あたり 160mg もカフェインが、入ったりとかしてるんですね。そう、だからもう普通にお茶に一杯飲むと 300mg ぐらい、カフェインが取れちゃうのが、玉露のすごいところなんですね。まあだから、ある意味ね、朝起きてからちょっとね、カフェインをぶっ込みたいという方はですね、コーヒーよりも玉露の方が、僕はね、効率はいいんじゃないのっていうふうに思うんですが、まあその中カフェイン感受性が1日200から 400mg ぐらいなんですね。で、この先がありまして、全体人口の 10% ぐらいの人、2のみ当てはまるんですが、低カフェイン感受性といって、カフェインを飲んでも、ほとんどびくともしないようなタイプの人、これが低カフェイン感受性と言いまして、1日に 500mg 以上のカフェインを飲んでも何も起きない。具体的にね、どれぐらい強いかっていうと、寝る前にコーヒー飲んでも、コーヒーカッて飲んでも、全然ぐっすり眠れるっていう人ですね。結構レアです。全体人口の 10% ぐらいしかいないですね。ショートスリーパーとほとんど変わらないぐらいの、人しかいないんですよ。で、ここでいろんな問題がありまして、ってことは1日 400mg 以上カフェインを取り続けると体にいろんな問題が出てくる、わけなんですね。で、実際に僕、最近ですねカフェインを取りすぎまして、具体的にですね、なぜ取りすぎたかっていうと、筋トレするときにね、カフェインを取った方がいいと、いうですね、データとかいろいろありまして、いわゆるこう、男性ホルモンのね、量が増えたりするんじゃないのっていう研究とか、筋肉つきやすくなるみたいなね、とか、あとは、疲労をですね、筋肉痛とか筋肉疲労を、改善する効果あるんじゃないのとかあったんで、結構取ってました。正直言うと。まあ、大体ね、玉露だけでカフェインを全部取ろうと思ってたんですよ。そう。で、だから玉露で 300ml ぐらい飲んでたんで、玉露だけでも、まあもう普通に 450mg ぐらい取ってたんですね。まあ、だから取りすぎで、で、ちょっと玉露多いかなと思って減らしたんですけれども、コーヒーにですね、含まれてるフラボノイドがですね、肝臓にいいみたいな研究とかがありまして、だから僕コーヒーもね、ちょっと飲んでみたんですよ。そしたらですね、そのコーヒーにも、ね、2杯ぐらい飲んだんで、これもカフェインが入ってたわけですよ。で、さらにね、一番やばかったのが、僕ね、ハーブティーだと思って飲んでいた、お茶があるんですよ。自分でハリオのね、ボトルに入れて水出してね、飲んでたやつがあるんですけども、実はね、ブレンドティーで、紅茶が
ちゃんと入ってまして、で、これはですね、まあ、1日水の代わりに飲んでまして、4リットルぐらい飲んでたんですよ。ってことはですよ、まあ、紅茶が、まあ、ちょっと紅茶のブレンドだったとして、100歩譲って100ミリリットル、50ミリグラムの、とか40ミリグラム、じゃ少なめに水飲んで40ミリグラムにしましょうか。40ミリグラムのカフェインが入っていたとすると、1リットルってことは、それ1本で、400ミリグラムですよね。で、これを、4本飲んでたわけなんで、1600ミリグラムのカフェイン。で、これに、玉露がですね、500ミリグラム乗って、2100ミリグラムのカフェイン。で、コーヒーが2杯入ったので、まあ、大体ですね、2300から、まあ、3000ミリグラムぐらいのですね、僕カフェインを取っておりまして、さすがにね、僕結構カフェインには強い体質だったはずなんですけれども、強い体質なんですよ、僕は割と。なんだけれども、さすがに、1日ですね、3グラム、3000ミリグラムのカフェインをですね、取り続けて筋トレやったらですね、まずね、いろんな変化が体にありまして、いわゆる慢性疲労って状態になったんですね。で、これ、さすがに3000ミリグラム皆さんカフェインは取らないと思うんですが、さっき言った通り、ほとんどの方は中カフェイン、感受性です。要するに。200から400ミリグラムぐらいまでが安全圏で、で、ここはですね、スタバで、グランデをですね、一杯、プラスもうちょいですね、なんかコーヒー飲んだりとか、したらですね、超えちゃうんですよ。そう、300ミリグラム近辺っていうのは、もう本当にスタバでグランデ、一本ですね、頼んだら、まあ、結構いっちゃう人はいっちゃうぐらいな、量なので、だからね、はっきり言うとね、ほとんどの人が、もしかしたら、僕は思うに、中カフェイン感受性の人がほとんどだとしたら、実は多くのビジネスマンとか、仕事してる人とか、コーヒーとか、あとはもっとね、カフェインが多いには、レッドブルみたいな、ああいうエナジードリンクですね。ああいうのを普段から飲んでる人は、多分ね、カフェイン過多による、慢性疲労になってるんですよ。かつての僕と同じように。てか、まあ、何日か前の僕と同じように。で、このカフェインを取りまくってると何が起きるかっていうと、例えばこう、体が休まらない感じがしたりとか、ちゃんと仕事したりとか、やることやったりとか、ね、頑張ってるにも関わらず、なんか焦りがずっとあるんですよ。なんかもやもやするんですよ。あ、どうしよう。もっと頑張らないと、あ、これはないと、あれはないと、みたいな変な不安とか焦りとか、焦燥感っていうのが生まれてくるんですね。で、これと、なかなか休まれない。例えば寝れないとか、寝ても寝てもですね、なんか疲れが取れてない感じがする。疲れが取れてない感じがするのにでも寝れない。要するに疲れてるのに寝れないみたいな。そういうですね、ことが皆さん起きてるんだったら、ちょっとね、このカフェインの取りすぎを疑った方が良くて、で、これですね、実は、まあ、取りすぎかどうか判別するための方法としてですね、まあ、普段のカフェイン量チェックしてもいいんですが、皆さんの体質が、低カフェイン感受性なのか、中カフェイン感受性なのか、高カフェイン感受性なのか、わかりませんので、これをですね、一気にですね、チェックするための方法も兼ねて、カフェイン立ちをですね、1週間から2週間やるというのがですね、今日の僕からの皆さんに対する提案ですね。はい。で、これ実際にですね、1週間ぐらい、カフェインをですね、完全に立つというですね、暮らしをすると、1週間から2週間ぐらいカフェインを立つということを行うとですね、かえってですね、体がリフレッシュして元気がですね、戻ってきたりとか、活力が上がってきたりとか、集中力が上がったりとか、日中眠くならなくなったりとかですね、いろんな効果あるんですよ。最初の3日とか4日ぐらいは、カフェインを立ってるときって結構地獄、まあ、眠かったりとか、ちょっと後頭部が痛くなったりとか、ね、頭痛みたいな状態にね、離脱症状ですよね、いわゆるね、薬物とかと同じようにが起きるんですけれども、そういったものもですね、4、5日ぐらい我慢すればなくなってきて、だいぶですね、体がリフレッシュしますんで、今日はですね、そんな、カフェイン立ち入門の話を、詳しくさせていただきます。といってもやり方はすごく簡単です。カフェイン立ちの方法は簡単で、コーヒーとかですね、緑茶、あとですね、紅茶、ウーロン茶、ココア、こういったものですね、完全にカットしてください。まあ、好きな方もいると思うので、永遠にカットしろと言ってるわけじゃなくて、2週間。まあ、1週間から2週間ぐらいでいいので、ぜひですね、コーヒー、ですね、緑茶。で、あとできたら紅茶、ウーロン茶、ココア。で、この辺もカットすると。いうのが、一つ目の、ポイントです。で、飲んでいいものはじゃあ何っていうと、水、麦茶。炭酸水、ハーブティー、こういったものは OK になります。はい。まあ、要するに、コーヒーとか緑茶、紅茶、ウーロン茶、ココアみたいに、カフェインが含まれている可能性があるものですね。まあ、特に茶葉とか、そういったものを使ってるものはなしで、麦茶とか炭酸水とか、紅茶とかを使ってないハーブティー、これは OK ですね。これだけです。はい。このルールを1週間から2週間、守ってもらうと、いうだけ、なんですね。例えば2010年のですね、論文とかによると、大体ですね、このカフェインの余韻をですね、取りすぎると、実はね、脳がね、休まらないね、脳に疲れが溜まるんですよ。体だけじゃなくて脳に疲れが溜まって、実は脳の誤作動とか、脳のですね、疲れに対する誤作動っていうのが、体の重さとかだるさとか、そういったものを作ったりするんです。体は大丈夫なんです。でも脳が休まってないって状態が、結構カフェインによる慢性疲労で起こりがちなんですが、このカフェインによるですね、慢性疲労っていうのは、最大で2週間ぐらいでリセットされます。人によっては、4日とか5日とか1週間にリセットされる人もいるし、まあなかなかリセットされない人でも、14日、2週間ですねぐらいリセットされるので、このですね、コーヒーとか紅茶、ですね、あとは緑茶、
とか、あとはウーロン茶とかね、そういったですね、茶を使った、ですね、お茶ですね。で、こういったもの、あとココアもダメですね。はい、ココアとか、そういったものをカットしまして、水、麦茶、炭酸水、ハーブティーあたりをですね、飲むというのを1週間から2週間やってもらうと、大体の方がですね、回復してくるんですね。で、あとはですね、問題点としては、カフェインをですね、断つことによって、どこが回復するのかっていうと、まあ、脳の疲れっていう点もあるんですが、副腎のですね、回復、に役に立つんですよ。実はカフェイン取りすぎてる人って、副腎がすごいですね、疲れちゃってるので、だからこの副腎を治してあげることによって、焦燥感とか焦りみたいな、ストレスホルモンみたいな形ですよね。そういったものをなくしていくというのが大事なんですね。人によって違うので、最大で2週間を目安にやってもらえばいいかなというふうに思います。はい。でですね、まあ、いわゆるこういった研究とか見てみると、アデノシンっていうですね、疲労物質について議論している論文が多いんですけれども、アドレナリンも結構重要なポイントで、カフェイン飲んだりとかして、うおーって元気になったりとか、レッドブル飲んで翼を授けるみたいにですね、元気になる人いますけれども、あれなんでかっていうと、カフェインをですね、取るとですね、アドレナリンがブワーって出るんですよ。で、このアドレナリンっていうのは、適切に出ればですね、人間って活力が上がったり、元気になったり、集中力アップしたりとか、あとは、若干ですけど脂肪が燃えやすくなったりとか、そういうですね、データが出ているんですが、この効果ははっきり言って長く続きません。だから皆さんもカフェインとかコーヒー好きな人も、このカフェイン立ちを1週間から2週間やってもらった後はですね、1日200から 400mg の範囲内で、カフェインを取るというのはしてもらっても構わないんですが、時々ねカフェイン立ちウィークを1週間とか2週間とか、入れた方がいいです。そうすると、カフェインに体が慣れてしまうとですね、当然なんですけれども、今言ったみたいな元気になったりとか集中力上がったりとか脂肪が燃えやすくなるみたいな効果っていうのがなくなってしまって、ホルモンのですね、いわゆるこう、そういったですね、影響っていうのが切れてしまって、逆にですね、激しい、こう、疲れに襲われるというのが分かってるので、カフェインとのですね、カフェイン取っていい週、例えば2週間、取らない週1週間、取っていい週2週間、取らない週1週間、みたいな風にですね、こう、サイクルを作ったカフェインを取る週と取らない週を分けていった方が、カフェイン飲む人にも、取ってもですね、いいと思います。毎日カフェイン取ってたら、カフェインの効果なくなっちゃうので、それどころか、どんどんですね、脳や副腎が、疲れていってしまうので、まあ、この辺はですね、あれですよね。ちょっと前に流行った、糖質制限ダイエットとかと同じですよね。はい。で、なんでかって言うと、あれ、糖質制限ってね、アドレナリンが出るんですよ。だから最初糖質制限すると、最初すごい糖質食べたくて辛いんだけれども、なんか逆にスッキリしてきて、俺なんか別に糖質食べなくても生きていけるよって思うようになったんだよね、ドヤみたいに語る人いますけど、あれはですね、一時的にアドレナリンが出てるだけなので、ずっと糖質制限やってるとですね、普通に体が疲れてくるし、糖質制限の意味がどんどんなくなってくので、だからそういう風に、まあ、こうサイクルを作ってカフェインも糖質制限もそうですが、やった方がいいですよというお話なんですね。はい。でですね、これ僕も、やってみて思ったんですが、僕はねそんな離脱症状は強くなかったんですが、実際にこのカフェイン立ちって最初はかなりきついです。カフェインをですねガンガン取ってた人がカフェインを足すと、割とですね最初の3日とか4日間ぐらいはですね結構地獄ですね。どういう風に地獄になるかというと、一日中ですね、なんか眠いです。眠気が去らずに、なんかすぐあくび出たりとか。眠くてしょうがなくなります。はい。で、あとはですね、ちょっと頭痛が人によって起きます。僕はそんなになかったんですけど、僕は朝起きてから、カフェイン立ちしてしばらく、カフェイン立ちしてるですね、間の、始めたばっかりの2、3日あたりは、朝起きた時に後頭部がすごい痛いみたいなのはありましたけれども、要するにね、この辺にですね、軽い頭痛みたいなのが起きますね。はい。だからまあちょっとね、生産性は若干落ちます、一旦。はい。まあだからそういう場合は対策としては、ちょっと昼寝をね、ちゃんと取るようにするとか、多めにしてみるとか、っていうことをして対策した方がいいと思います。だいたい4、5日ぐらい経てば、この眠気とか頭痛っていうのがだんだん和らいできまして、で少しずつですねこの焦燥感がなくなっていくんですよ。あくびとか出たりとかちょっと眠いなって感じはあるんだけれども、まあ、例えばカフェインをガンガン取ってる人ってなんか焦燥感がずっとあって、眠くて疲れてるんだけど寝れないみたいな状況になると思うんですけども、この焦燥感、焦り、なんかこう追い立てられてる感じっていうのがなくなるので、そういった意味で言うとですね、変な不安感とか精神的な疲れが先に引いてきます。カフェイン立ちをして起きる最初の現象としては、眠気とか後頭部の頭痛が起きるんですが、2、3日ぐらいね、で 4、5 日ぐらい立つと、不安感とかそういったメンタル的な疲れ、精神的な疲れっていうのが切れてくるんですね。で1週間ぐらい経ってくれば、ですね、このいわゆる離脱症状ってのが抜けてきまして、すごいですね、体調が良くなります。はい。目が覚めた時に、すごいスッキリ起きれるようになって、でですね、こうベッドから出てからですね、こうすぐに仕事をしたりとか、行動とか運動とかができるように、なりますね。正直、朝起きてからコーヒーが欲しいと思わなくなります。一週間ぐらい経つと。逆に皆さんが朝起きてから、もうすぐコーヒー飲まないと落ち着かないみたいな状況だったら、これカフェイン中毒というか、離脱症状がですね、出るレベルにカフェインを取りすぎている可能性があるので、これちょっと気をつけなくちゃいけないわけですね。はい。で、あとはですね、カフェイン立ちをして一週間以上経つと、
1日の間のですね、仕事の効率がですね、一定になります。カフェインのね、取りすぎるとですね、いい時はいいんだけども、落ちると全然仕事にならなくて、で、これアップダウンがあるんですよ。なんか集中力に対して。で、この集中力のアップダウンっていうのがなくなって、結構一定になります。はい。で、あとはですね、寝つきが早くなります。すぐね、ベッドに入ってから寝れるようになるし、途中で起きたりとか、4時間とかですね、3時間ぐらいで目が覚めてしまうみたいな、カフェイン中毒の人にですね、よくある現象ですが、僕もありましたけど、そういった現象がなくなってくるんですよね。なので、結局カフェインのですね、立つことによって何が起きるかっていうと、いわゆる変な焦りとか焦燥感っていうのがなくなって、肉体の疲労も抜けるし、それによってですね、生産性が安定するっていうですね、現象が起きるんですよ。だからぜひ皆さんもですね、普段から結構カフェインとかコーヒー飲むよって方は、試しに1週間ぐらいカフェイン立ちをしてみてください。僕もね、カフェイン取ってる時はですね、なんかその焦燥感だったりだとか、カフェイン取りまくってる時は、焦燥感とか変な焦りみたいなものは、なんかね、あんまり意識してなかったんですけど、ほんとね、2、3日カフェインを抜いただけで、僕ね、すぐなんか戻るんですけど、抜くと、あ、なんかすごい、なんでこの焦ってたんだろうって、ずっとこう、胸のこの辺がなんかずっとソワソワするみたいな感じがなんであったんだろうって認識するぐらいにですね、こう、じりじりと何が追い立てられてる感覚ですね。こういったものが、なくなるので、すごくおすすめですね。まあ、特に内向的な人なんかはカフェインに弱い人が、結構多いので、僕もそうだし、皆さんもね、結構多いと思うんですけど、このチャンネル見てるってことは、内向的な人なんかは、一旦カフェイン立ちを、してみてですね、どういう風にですね、自分の生産性が変わるのか試してみることをお勧めします。もう一回復習すると、カフェイン立ちは非常に簡単で、緑茶、コーヒー、あとは紅茶だったりだとか、ココアとか、まあ、そういったですね、あとはウーロン茶とかもそうですね、茶葉を使ったものとココア系の飲料ですね、これをカットしてください。あとはコーヒーね、はい、で逆に水とか麦茶とか炭酸水とかハーブティー、こういったものは OK です。でこれで1週間から2週間ぐらい頑張ると、いうことをしていただいて、まあ、どういう風に自分のですねメンタルや、肉体疲労が変わっていくか、ぜひですねチェックしてみてください。慢性疲労が本当に綺麗に抜けるとね、あ、こんなに体って軽かったっけって思うぐらい生きるの楽になりますので、ぜひですね、カフェインのせいで慢性疲労によって生きるのが辛くなってる方、カフェイン立ちをすると人生変わると思います。ぜひ試してみてください。というわけでですね、今日はそんなカフェイン立ち入門の話をしましたが、いかがだったでしょうか。結構ね、騙されたと思って、普通の方もぜひやってみてください。自分は強いと思ってる方も、僕も強いと思ってたんですけども、知らないうちにカフェインで結構取っちゃったりしてるので、ぜひ気をつけてみてください。今日は番組の概要欄の方にですね、いつものように2つの無料の特典を入れております。1つがですね、僕が作った知識のネットフリックス、Dラボ、のですね、リンクが入ってるんですが、この Dラボではですね、カフェインとかを使わなくても集中力をガンガン上げるための方法だったりだとか、カフェインを使わなくてもやる気を出すにはどうすればいいのかとか、さっき言ったみたいに、カフェインによって眠りの質が悪くなる人向けの眠りの質を上げるためのテクニックとか、そういったですね、皆さんの生産性、集中力、そういったものを上げるためのですね、様々な心理学の知識をですね、動画で解説しています。しかも今なら20日間無料で、ですね、Dラボ入っていただけるので、ぜひですね、番組の概要欄の方から、今20日間無料の Dラボをチェックしてみてください。あとはもう一個のですね、今日のですね、無料の特典が、僕のオーディオブックがですね、今 Amazon で無料で聴けるというキャンペーンをやっております。一人一冊なんですが、究極のマインドフルネスや、先ほど紹介したですね、超集中力みたいな、そういったですね、オーディオブックはですね、一人一冊無料で聞けますので、こちらもぜひ概要欄の方から、チェックしてみてください。で、あとはですね、まあ、サプリ系の話をちょっとしておくと、肉体疲労にはロディオラ、ね、精神疲労にはアシュワガンダっていう風にですね、やっぱり言われてますので、まあね、ちょっと体の疲れが気になるって方はロディオラを試していただいたりとか、ね、精神的なね、メンタル的なこうで、ね、疲労が気になるって方はアシュワガンダを試すというのはですね、結構いい方法だと思いますので、おすすめのですね、ロディオラとアシュワガンダですね、番組の概要欄の方に入れておきますので、こちらもまあ、興味ある方はぜひ、使ってみてください。まあ、1日1個ぐらいでいいと思いますね。どちらも。はい。ということで、今日もありがとうございました。ぜひですね、番組の概要欄の方からですね、おすすめの無料の特典2つですね。Dラボ20日間無料、そしてオーディオブック1冊無料、忘れずにチェックしてみてください。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。